こんにちは。ゾーン100の作画担当の高田光太郎です。今からアキラを描きます。主人公のアキラくんですね。描きやすいんですよ、アキラ。多分今まで描いた中でも一番描きやすいタイプの。表情が割と極端なので、こっちとしてはやりやすいかなっていう感じですね。あ、いや、でも出されたものは素直に食べますよ。はい。あ、いや、やっぱり向こうでしか食べられないものもやっぱあるじゃないですか。行って食べないとダメ、地元の美味しいものじゃないですけど。だそういうものを食べるの自体は好きなんで。なんか本当に俺に合わせて蕎麦ってなったら毎日蕎麦になると思うんで。ゾですよね。ゾですよね。一回これでズン100って書いたことあって、全部ダメになったんですよ。アキラできました。ゾン100よろしくお願いいたします。